はい、ではダークマスターリベンジといきましょうか。メンバーを整えておきました。どうや、どうや。まあ言うてね、まだちょっと完成してはいないんだけども、とりあえずね、うん、とりあえずそこそこレベル上がったんでね、こいつらでマジでボコボコにしてやろうと思います。ダークマスターもこの腐った死体図、腐った軍団のねような顔に変形するまでマジでボコボコにしてやろうと思います。はい、ちょ紹介しようか。まずはね、腐った死体、はい、腐った死体のオリジナル、こいつは、アッパー持ち、うん、アッパー持ちで基本的には補助役に回ってもらいます。はい、うん、オリジナルで、このマット・スミスのニュータイプ、もうこいつはもう、唯一のアタッカー、もうドルモンはぶっぱしてもらって、攻撃していただくと、うん、ニュータイプだからね。で、クローン、リビングデッドのクローン、こいつはチェーン要員、うん、一応チェーンを使えるようにしております。はい、配合はこんな感じ。ちょっとねプラス値がまだ低いんだよな、クローンは。ここの上2人はもうプラス37と50やから、めっちゃ強いんやけどね、うん、で最後田中くん、うん、田中くん、グールの田中くん、まあ、こいつもね、基本的には、アタッカーですね。うん、ダイナマイトで、ビッグバンを撃てるようにしております。はい、ワンチャンメガザルありかなっていう感じですね。うん。よし。で、後ろに控えるのはもう、エテのガチパ。うん、ガチパ。シュバルツ、シュバルツシュルトの、黒帝。あとは、キラーマシン2。で、黒竜丸、うん、ちょっと名前つけてなかったね、ここ2人ね。うん、まあ配合するからね、キラーマシン2は。黒竜丸、こいつも強い。こいつはね、スキルね、マーモンのやつを受け継いで、メラゾーマ、メラガイアで星の奇跡とか打てるようにしております。はい、回復役という回復役はいないけれども、いける、もう暴力だ、これもう暴力。今からお見せするのはほんとグロテスクな映像表現と暴力の嵐だからね。逃げ延びてなおマザーに歯向かうか、何度でも繰り返すというのだな。よかろう、ならば何度でも相手をしてやる。貴様が全てに絶望するその時まで。マジ泣かしちゃうからもう。どけよ。よし、整えよう。まずライドで、ライドを、じゃあグールにしよう。グールじゃない、リビングデッドにしよう。で、スクルト、幻魔の極は意味ない。そうだな、やっぱ、ドルモアかな。ドルモア、黒い霧とかも、あ、待って、黒い霧でちょっと攻めるか。うん、魔法怖いもんね。っていうことはスクルト打てないな。攻撃で、黒霧発動さ C のチェインは大義だから打てるんじゃないか。チェインでビッグバンもさ、呪文じゃないよね。この赤い杖マークが呪文？ビッグバンは打てるだろ、これ。ビッグバン。チュネヒュープノスハント。こそばゆいわ。こそばゆいわ。
ティロリ。うん、聞かぬ聞かぬ。チェインは効かなかったか。チェインはダメだったか。チェインは呪文になるんだね。了解しました。混乱してしまった。混乱してしまったな。どうするか困ったな。まあ回復はね、一応この癒しの雨があるから、まあできないことはない。やばい、自分で自分の首を絞める形になってしまった。やばい。ナイス、ナイスパンチ。吸い込んで、吸い込んでからは別にけど、この主様は、ああ、凍える吹雪あったんか。吸い込み吹雪、ワンターンでやってくるのはなかなか厄介だね。で、倍速解いたらめっちゃゆっくり感じるね。ちょ、せっかくだし倍速解こうかなって思ったけど、めっちゃ遅いね。まあ、とりあえず、通常速度で一回戦おうか。混乱が解けない。で、黒い霧今取れたので、黒い霧一回封印して、癒しの雨、で、チェインつないで、で、行こう。これで行こう。ハイテンション。はい、269。で、次のターンだよね、癒しの雨は。ナイスパンチ。あ、やばいか？危ねえ。あー、落ちたっぽいな、これは。いや、いけるいける、落ちてない落ちない、いけるいける、ギリ。よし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 。ちょっと特上薬草を与えよう。混乱解けねー。で、今チェインやったから、ピオリムとかやっとこうか。ちょ、素早さの底上げ。約2名混乱してるし、1人雨降らしてるから、チェイン繋がんねえしな、これ。あぶねえ。あぶねえ、お前殺す気か。やばいやばい、死ぬ死ぬ。降ってきたね。ありがてえ、ありがてえ。いや、死ぬ雨ありがてえ。めっちゃ回復するんだね、あれね。思いのほか回復して、ちょっと焦った。ちょっと混乱が、混乱のあれを、混乱対策してなかったな。とりあえずスクルト、ドルモアとか打っちゃう。ドルモアで、今チェインは1回分あるから、チェインつながることを信じて通常攻撃。しけ、いけ、スクルト38、ヒュプノス連携。よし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 。混乱して、あー、吸い込み吹雪来る。吸い込み吹雪来る。フバーハなかったかな。フバーハがあれば安定するな。さらにフバーハはちょっと持ち合わせてないか。持ち合わせてないな。回復まだいいよな。回復まだいい。フバーハないな。チェイン、こいついつまで混乱しとんのか。こいつ一番下、田中くんか。田中くん何しとん。田中くん
ナイスだ、ナイス田中パンチ。よしよしよし。いやけどね、じわじわ与えてるよ、うん、スクルドで底上げもして、もうもう効かねえよ、もうもう通常攻撃効かねえよ。うん、あーまずいかな、回復しなきゃまずいな、まあ、特徴1個与えて雨降らすか。雨チェインつながるで道具特上、おい、カブトワリヒプノス大丈夫だね、耐えるね田中くん、もう火力がない、こいつら MP 切れたら交代だなこいつら MP 切れたら交代、田中くん何やってんのマジで、田中くんバカ。よし、バイシオン、バイシオンテンション、あれ、あれをぶっぱしよう、あれを決めよう、あのライライグレネーライドグレネードアタックしよう、決めてやろう、100貯めて。田中くんの反抗期、吸い込む、吹雪、耐えれる余裕、よし、そろそろ2倍に戻していいかな押せ押せこいつら。でバイシオンかけの、うん、雨が降って回復したよね、あれした、回復した、ドルモンはテンション特上薬草、はい、テンション51、雑魚がよ、素早さ補正が切れた、オッケーオッケーオッケー混乱の田中、テンパってんじゃねえぞ田中。シャドマーター、シャドマーター、そんな、あーけど結構痛いか、あの数字は小さいけどもやっぱ痛いよな、数が多いから。ドルモーはテンション、田中はもうなんかやってろお前もうやってろ、うんうんうん、テンション50、次だね、守備補正切れる、うん、スクルトに回すか次、じゃあバイシオン2回かけた、なんか今回は2回がけ、焦った焦った、テンション上げてる方が混乱したかと思った、今回はその2回じゃマックスじゃないんだね、うん、なんか6回だっけ、6回って言ってたかな、とりあえず作ると混乱テンションで道具特上薬草を、ちょっと死なれたら困るからね、クローン頼む、お前のイン、お前のそのライドインパクト見せてくれ、スクルト吸い込み吹雪耐える、もう MP がないな、マットスミス MP 尽きた、でバイシオン、もう10に行け、ライドインパクト貫け、天よりも高く1827、
あざーす。あ、やばいやばいやばい、神回避よし、じゃあそろそろ変えようか。うん、そろそろもう頑張ってくれたでしょ。うん、さあ本陣のお出番です。作戦変更、ガンガン、ライドキラーマシン乗るか。命令していきます。星の奇跡、星の奇跡、違うな、星の奇跡をキラーマの方にかけて、で爆裂剣、そしてでこっちも星の奇跡ある。これなんだ、ちょっと知らない技もなんかあるな。攻撃力が低下する、強烈な嵐も強さ、おお敵にも見、ああなるほどね。なんだこれ、作戦封じか。テンションシフトは多分上げるんだろうね。敵全体に押し付けること、あーなるほど、じゃあ下がってる時にやればいいってことか。んー、まガイアーやチェーンにつなげよう。チェーンをチェーンつながる、つながるチェーン、あー強いねー、いい火力持ってるねやっぱり。あちょっとやばいか、黒龍丸の、黒龍丸がちょっと、よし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 、自分に、あシュバルツにちょっとかけてもらおうか。奇跡帰還、あバカ、奇跡をこうして爆裂剣で道具ちょっと回復、はい、何歩いく、うわいいねいいねいいダメージいくね、奇跡パンチはいいねやっぱ。まあ次か、コークリューマルが落ちそうだな。よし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 、これで底上げ底上げ。この奇跡って何段階上がってるんだろうね、ちょっと気になる。ああ4段階か、なるほどね。よしじゃあ、腐った死体オリジナルを呼び出して、サポートさせよう。サポートで、天地の構えっていうのがね、一回だけ物理攻撃跳ね返すっていうな、なんかすごいやつ、これ。ちょっと使ってみようか。ちょっと待って、フバーハあるじゃん、フバーハ。フバーハあるやないか。フバーハあるやないか。うわ、あいつ、乗り換えやがった、あいつ。せっこ、マジでもういいわいいわ、じゃあまあいいわいいわ、そっちを殺してこかしてやるわお前を。降りるとかあり、そんな、行けボコボコにしやれ、ボコボコ、強っハハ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 、やばい、もう鼻水垂れてるよ、中二やつ、ダグマスター、鼻水出てるよ、ちょっと泣いちゃった泣いちゃった、膝、片膝をつく尻もちつけお前も。はい、勝ちました、余裕だったな、レベル上げすぎちゃったかな。